悲しみの向こう、片柳博。4月20日。言葉が心を作る。食べたり飲んだりしたものが私たちの体を作ってゆくように、聞いたり読んだりした言葉が私たちの心を作ってゆきます。悪い言葉は受け流して心に入れず、良い言葉だけを吸収して自分の心の一部にすることができますように。